フジテレビ系、日曜報道ザプライム、日曜、午前7時半が22日、最終回を迎えた。この日は、茂木敏光外相が生出演し、日米首脳会談について議論した。議論の途中でキャスターを務める同局の梅津八重子アナウンサーが、フジテレビ、日曜朝の討論番組は、今朝で一発、区切りとなりますと伝え、茂木氏が過去に出演した VTR を放送した。さらに、7年にわたりニュースの当事者を招き、お送りしてきました日曜報道ザプライム、毎週の熱を帯びた議論、そして時に人間味あふれるやりとりがありましたと354回の放送回の中から名場面を VTR で放送した。同番組の終了は、先週22日の生放送でキャスターを務める同局の梅津八重子アナウンサーが、さて、日曜報道ザプライムは来週最終回を迎えますと発表した。続けて、フジテレビはこの時間帯、過去数十年にわたりまして、政治討論番組をお送りしてきたわけですがと振り返っていた。レギュラーコメンテーターを務めた元大阪府知事の橋本徹氏は、梅津アナに、橋本さん、この番組を通して伝えたかったことは何ですかと問われ、本当に政治家の当事者と議論させてもらったというのは、もう本当にありがたかったです。勉強になりましたと感謝した。続けて、ただ、僕も政治家をやっていたし、あと、この番組で国会議員と直接接してですね、僕の思いは、とにかく口だけで勇ましい政治をする人たちは嫌なんですよとし、歴史振り返っても弱腰批判を避けるために虚勢を張る。そういう政治家の判断によって国民が大犠牲を被ったってあるじゃないですか。僕は一点。口だけに勇ましい政治はやめてもらいたい。その一点だったんですねと訴えた。さらに、今回、このホルムズ海峡の問題が起きて、日本って普通の国なのか、どうなのか、これものすごい考えさせられました。で、憲法9条改正論者は、この憲法9条があるから、日本は普通の国じゃない。普通の国になるために、憲法9条の改正が必要なんだということを盛んに言うんです。これ、自民党の国会議員も維新の国会議員もいる。でも、その憲法9条によって今回救われてるじゃないですか。本来、自分の判断で憲法9条なんか抜きにして、自分の判断で自衛隊を派遣はやめますって言わなきゃいけない。これが普通の国ですとコメントした。続けて、それから、アーリーントン墓地に、高市さんだけじゃなくて、日本の総理はみんなアメリカのアーリーントン墓地に行くわけですね。兵士に手を合わせるわけですね。ところが、日本の兵士に対して、靖国に手を合わせないじゃないですか。僕は、軍の指導部と一般兵士を分けるべきだと思いますけれども。国のために命を落とした一般兵士に手を合わさない。それから、自分の判断で自衛隊を派遣するかどうかも決められないと、日本の政治が普通じゃないんですよね。だから憲法9条のせいじゃない。日本のこれからの行く先、憲法9条改正論議が出てくると思いますけれども、日本の政治家には口だけの虚勢じゃなくて、本当にきちんとした覚悟を持った政治をやってもらいたいですねと提言した。2019年4月にスタートした日曜報道は、レギュラーコメンテーターの弁護士、橋本徹氏らが政治や外交など時事問題をスタジオで生討論する番組。直近の世帯視聴率は 3%、ビデオリサーチ調べ、関東地区を割り込むこともあり、数字が低迷していた。3月29日からの後番組は俳優の矢原章介がメインキャスターを務めるサンデーブレイク。日曜午前7時、初回のみ7時30分がスタートする。同番組はスペシャルキャスターをお笑いコンビ、オズワルド伊藤俊介が務め、同局の鈴木優アナウンサーが出演する。これからご紹介するのは、インターネット上で話題になったユーザーたちの注目の反応です。結局橋本さんって度量がなさすぎなんだと思う。人を理解しようという気持ちが全くない。それでなくても政治なんて
王道も正解もない。そんな中で自分が絶対でありそれ以外認めない。それどころか対象人物の全存在すら否定する。今の政府は与えられた選択肢の中で最善の結果を出そうとしていると思うし、暴君トランプに対して現行憲法の中でどう踊るかを懸命に解を求める為政者に対してあまりにも尊大すぎ。まるで自分が全知全能の神だと思ってるんですかね。橋本徹氏は以前から靖国神社参拝について、国のリーダーが一般兵士に手を合わせることは国家の背骨として重要性を強調し、総理大臣が靖国神社に参拝し、日本のために戦った兵士に対して手を合わせていないことを強く非難しています。しかしながら、2012年8月の記者会見で、橋本氏は自身の靖国神社参拝について、国のために亡くなった方に敬意を表する気持ちに変わりはないが、外交問題など様々な要素があるとし、積極的に参拝する姿勢は示していませんでした。また公式記録によると、橋本徹氏は大阪府知事や大阪市長の在任中を含め、これまでに靖国神社への参拝は行っていません。これは一般的に自己矛盾と呼ばれるものです。橋本氏におかれましては、口だけの虚勢じゃなくて、本当にきちんとした覚悟を持った発言と行動をしてもらいたいです。橋本徹氏、自説に関わりすぎ、客観的事実が見えなくなっている。今回も威勢のいいことを言うなと持論の補強事例に憲法改正を唱える与党が日米首脳会議で憲法を盾にホルズム海峡への艦船の派遣を逃れたというが違うと思う。日本への原油の9割の確保が懸念される事態にいざとなっても自ら日本の原油タンカーを護衛できない。これをできるように憲法改正をすべきではないかを問いかけた実例である。それを憲法を盾に逃れたとは、まだ原油は確保されていないし、今後他国の力を借りねばならぬかもしれぬし、不条理な代償を支払わされるかもしれぬ状況にあって逃れたとは全く間違ったコメントと思う。退場時期が来ていよう。昔々の竹村健一の世相を切るのような MC の冠番組ではないが、実質的に橋本氏主体の番組となっており、率直に言って限られた視聴者にしか訴求できなかったと思う。橋本氏の主張のマンネリ化は拭えず、それに没した感じだろうか。そして、薄味、月並みの矢原氏を起用して、中途半端な路線を選択するところに手詰まり感がある。難しい状況の中で高市さんは日本のできることできないことをしっかり伝えたと思います。最終的にアメリカにしても中国にしても関係を断ち切ることは一番良くないことで、中国に対しても日本の法律に即した立場を言いつつ、こちらからは常にオープンにしていると言っています。橋本さんはどうして中国に強く出ろと言わないのか。存立危機発言を問題視していたが、彼の論理では中国に何と思われようともっと強く出るべきというのが筋。しかし、中国の方が強いので慎重になるべきと言っていた。アメリカはもっと強い上に日本は守られている立場なのですが、機嫌を損ねてもいいのでしょうか。何か何でも高市さんに反対としか見えません。はじめは橋本氏に好感を持っていたのですが徐々に嫌いになり、最後は大嫌いになりましたね。最後まで喧嘩腰で大人気ないし物事に対する対極感がまるで欠けてるし、最後に後ろ足で砂をかけていきました。恥ずべき行為です。橋本徹は今日で番組が最終回だと思ってここぞとばかりに高市さん下げ祭りをやっていたけど視聴者アンケートでアメリカとこれからも共存を望むというのが 70% くらいで自分のアピールが視聴者には響かなかったのを見て現実を学んだのでは？フジテレビはかつてビジョン討論会という番組を長くやってきた。フジの良心とも言える番組だった。その後やや硬派さを取り除いた報道2001になったが、脈々と続いてきた日曜朝の討論番組を打ち切るのは時代の流れなのか、はたまた富士再建のためなのか。
個人的に番組編成変えるのそこじゃないだろうと思うが。橋本見て考えを変えた自分としては米国に対して中国と同じように大国に逆らうな制裁がと騒ぐのをずっと待ってるのですが。橋本は少し前に専門家に対してダブスタと批判してましたがあなたはアメリカに対して同じように言わないんですか？実際問題皮肉抜きで否定した場合の制裁問題はあると思うのですが、日本は中国同様米国に勝てませんよね。維新率いてる時の橋本さんは本当にかっこよかったな。今はもうかつての眩しさは全くないね。国の憲法を否定も肯定もできない政府にすれば、現状で何ができるのかできないのかという状況を踏まえた発言しかできないのは当たり前のことだ。憲法が足かせになっていることを利用することも外交には必要なことで、それ自体が現行憲法を遵守しているということなのだから何ら問題はないと思う。橋本が嫌かどうかは好きにすればよいが、外交とは駆け引きもあれば取引も必要なのでは。政治が謙虚に向き合わなければならないのは国民に対してであり、外交に理想論をぶつけても国際社会が今のような状況では相当無理があるだろう。それにしても橋本徹が政治家やったことあるとは初耳だ。地方自治体の首長は政治家でないはずだが、